民小蘭和さんです。本日は9月の4日金曜日、時刻はだいたい8時ぐらいです。ちょうど出勤時間なので車がめちゃくちゃ混んでます。本日はですね、台風9号のうねりがまだ東シナ海に残っているのと、台風10号で太平洋側もうねりが上がっているので、朝は8時半の満潮を狙って太平洋側、昼は干潮を狙っての東シナ海のポイントに行きたいと思います。どちらも波は結構あるとは思うんですが、果たしてワーさん乗れるんでしょうか。交互期待。物足らないけど超いい波割れてますよ。頭ぐらいはありそうです。それでは入っていきましょう。
大変です。左のふくらはぎの大腿部肉離れしました。もうちょっとサーフィンちょっと不可能です。帰ります。しばらくは波乗りできらんかも。